低学歴のニートは主人の前から消えて？あろうことか、結婚式というお祝いの場で、俺は矢面に立たされる。ここは小学校の同級生の結婚式場。友人である新郎は、新婦に罵声を浴びせられる俺を高砂からニヤニヤと笑って見ていた。お祝いを言うために上がった壇上で、まさか公開処刑のような目に遭うなんて。しかし、やられっぱなしではいられない。わかった。彼の前から消えるよ。そして、彼にも俺の前から消えてもらう。俺がマイクを通して言ったその言葉は、新郎の、そして俺の人生が変わる一言になった。俺の名前は久我圭介。現在29歳だ。小学校は1学年2クラスという、そんなに大きくはない学校。だからみんな顔見知りで仲の良い学校だったと思う。俺はあまり目立つのが好きではなく、人前に出るようなことはなかったが、みんなは俺に一目置いていたようだ。同級生の親にも俺の名前を知らない人はいないだろう。それはきっと俺の成績が理由だ。幼い頃から本が好きだった。そのおかげか語彙力に長けて国語の成績はいい。さらに地頭は理数系だったこともあり、テストは常にどの教科でも100点。小学校の頃から通った塾でも常に一番だった。そんな俺には小学生の時からなぜか腐れ縁のように毎年同じクラスの同級生がいた。名前は吉野拓馬。彼もまたテストは常に好成績。しかし俺と違うのは、吉野は運動も得意で目立つのが好き。常に目立った存在であり、友人も多かったことだ。そんな吉野は何かと俺を気にしていた。教科書が目立つところに隠されていたり、陰湿な嫌がらせをたまにされていた。しかし、外面はいいやつで、俺が何を言っても無駄だっただろうから、俺は黙ってそれに耐えていた。まあ、ひどいものではなかったから気にしていなかっただけだけれど。中学生になり、陰の久我、陽の吉野と言われるようになった。一番なのにネクラな俺か、二番だけど明るい吉野か、という意味だ。あまりいい気はしなかったが、精神的に大人になったこともあり、言いたいやつには言わせておけ、なスタンスだった。しかし、吉野は違ったようだ。それをネタにするように、クラスのみんなに聞こえる声で、1位なのは陰キャドという悪口や、テスト前にカンペないか調べてやると筆箱の中身をぶちまける。ずっと2位であることを俺のせいだと思っているようだった。頭は良くても低レベルなやつだった。しかし、俺をかばってくれる人もいた。吉野の悪口に対し、言い過ぎだぞと言ってくれる人や、ぶちまけられた筆箱の中身を拾ってくれる人。吉野は確かに低レベルだったが、それが俺に対する嫉妬心からだということも分かっている。優しい同級生に囲まれたおかげで、学生生活自体は悪いものではなかった。しかし、勉強にも、そうやって誰かに妬まれることにも疲れてしまった。高校は県内一の進学校を特待で狙えると言われていたけれど、俺はそれを断った。吉野の志望校もそこであることを知っていたからだ。かといって、他の学校に行く気もせず、俺は進学自体をやめた。親には散々進学しろと言われたし、揉めたけれど、最終的には俺のわがままを通してくれた。吉野は高校へ特待生として進学し、その後東大へ行った。俺がいない学生生活はきっと1位という優越感に浸り、楽しかったことだろう。俺たちは中学の卒業後は会うこともなかった。しかし、それから10年以上経ったある日、実家に一通の郵便物が届く。なんとそれは
吉野からの結婚式の招待状だったのだ。どうして俺に？俺は思わずそうつぶやいた。特別仲が良かったわけではない。何か俺に伝えたいことでもあるのだろうか。少しだけ出席を悩んだが、結局出席することにした。吉野とは昔から腐れ縁があったようだし、今会うのも悪くはないかと思った。そして何よりお祝い事だったからだった。それから数ヶ月後、俺は結婚式の会場にいた。そこで驚いた。結婚式は、ここは同窓会の会場かと思うほど同級生だらけ。参列者自体も500人を超しているようだと、式場スタッフが話しているのを小耳にも挟んだ。目立つことが好きな吉野のことだ。彼らしい結婚式といえばその通り。一方、この年になっても相変わらず目立つことが嫌いな俺は、誰の目にも触れなければいいな、と気配を消して自分の名前が書いてある席へ向かった。久しぶり。おう、久我じゃん。めちゃくちゃ久しぶりだな。テーブルにたどり着くと、先に来ていた旧友たちに笑顔で出迎えられた。それは単純に嬉しかった。みんなと会うのも中学の卒業式以来だ。久我、よく来たな。名前はあるけど来ないと思ってたよ。え、そりゃ来るだろう。だってお祝いだぞ。まあなんで吉野が俺を招待してくれたかわかんないけど。俺はそう笑った。だけど、そんな疑問は今日ここへ来たことで解消された。女子も男子もみんなを招待していたから、俺もその中の一人なのだろう。みんながどう過ごしていたのかなど話しながら楽しんでいると、結婚披露宴が始まった。久しぶりに会う新郎、吉野の姿。どうやら新婦も同じ会社で職場結婚らしい。司会者の進行で結婚式は進んでいった。披露宴も中盤を過ぎた、その時だった。それでは、新郎友人によるお祝いです。俺はその言葉にのんきに拍手をしながら周りを見渡した。誰か余興でもするのだろうか。しかし、みんなが俺と同じように拍手をして周りを見ている。小学校、中学校の同級生の皆さん？司会者は困ったように俺たちの方を見た。俺たちはみんなで顔を見合わせる。何か聞いてる？いや。どうやらみんな初耳なようだ。同級生の泳いでいた視線は俺の元で止まった。嫌な予感は的中する。久我、何かできないか？お前、一番頭良かっただろ？すぐできることを何か。俺はその言葉に頭を悩ませた。今すぐにできること、お祝いの言葉を言うことしかない。幸い、友人からのお祝いの言葉などはなく、余興が被るということはなさそうだ。わかった。なんとかする。と言ったものの、どうしようか悩んでいた。私に何かできることある？席を立った俺に、同級生の女子が声をかけてくれた。いつも俺を気にかけてくれた平川さんだ。そうだ。確か彼女は、ピアノが弾けたはず。効果覚えてる？弾ける？俺がそう言うと、彼女はうなずいて、俺と一緒に来てくれた。彼女がピアノを弾く中、俺はマイクの前に立った。こんな大勢の前に立つなんていつぶりだろうか。少しだけ苦手意識でクラッとしたが、やりきることだけを考えた。吉野くん、沙織さん、ご結婚おめでとうございます。効果を伴奏に、そんな挨拶で俺は思い出を面白おかしく脚色し、スピーチをした。会場は笑ってくれたり、しんとしたり、効果は俺の話に合わせて曲調を変える。まるで打ち合わせをしたようで、スピーチに花を添えてくれた。
勉強もトップクラス。人望も厚かった吉野くんなら、きっとこれから幸せな家庭を築けると思います。本日は本当におめでとうございます。終わった。拍手を前に俺はほっとした。その時だった。マイクを通して吉野の声が聞こえる。大きな会場で参列客も多い。どうやら高砂にマイクが置いてあるようだった。やっと負けを認めたか。あの頃はいつもカンニングして、絶対に俺に1位を譲らなかった雑魚め。その言葉に会場がざわつき始める。俺は何を言われているのかわからず、目を丸くした。吉野は続けた。受験はズルできないから、高校受験もせず引きこもってたくせに。久しぶりの外はどうだ？こんな豪華な結婚式に呼んでもらえて光栄だろう。やっと自分が負けたことに気づいたんだ。もう俺の邪魔はしないでくれよ。そして笑い始めたのだ。その時神父が言った。そう、あの人のせいで大変だったのね。その声もマイクに乗る。そして彼女の視線は隣にいる新郎吉野から俺に変わり、鋭い眼光を飛ばしながら言ったのだ。そんな人がスピーチなんて信じられないわ。低学歴のニートは主人の前から消えて。俺はさすがに腹が立った。無茶ぶりに対応し、お祝いの言葉を述べたのにこれだ。高砂の吉野は嬉しそうに笑っている。みんなに見せつけるような豪華な結婚式は、きっと俺にマウントを取るためという理由もあったのだろう。会場はざわつく。司会者の方も、と困ったように言葉を探している。俺は言った。わかった。彼の前から消えるよ。そして彼にも俺の前から消えてもらう。その俺の一言が会場に響くと、しんと静まり返った。はあ？と言って、新郎の吉野はうすら笑う。君は会社でも優秀だったけど、もういらない。会社には来ないでくれ。俺はピシャリとそう言い放った。何言ってんだよ。引きこもりすぎて頭までおかしくなったか？しかし、事の重大さを新郎は分かっていないようだ。俺は吉野から少しだけ視線を移した。そしてゲストの席に座っている一人の男性と目を合わせる。俺と目が合ったその人はハッとしたように、もしかして CEO ですか？と叫び立ち上がった。高砂の前、最も上座の席に座っていた。それが新郎の上司であることは想像にたやすい。いや、CEO と同姓同名の方がいるなとは思っていたのですが、吉野くんと同級生だったなんて存じ上げず、しかも帰国なさっていたなんて。慌てながら彼は俺に言った。取締役？一体何を？吉野が震える声でそう言った。そう、彼は取締役。当然、そう立場が上であれば、俺の顔も知っているだろうし、俺もその顔を知っている。取締役は震える声ながらも大声で怒鳴りつけるように新郎に言った。吉野くん、今すぐ謝りなさい。彼は我が社の最高責任者だぞ。中学卒業後、単身渡米して我が社を作られた方だ。え？そんなわけ。新郎新婦は真っ青な顔で俺を見たり、目をそらしたりと焦点が定まらない。俺はマイクを通して言った。別に謝罪はいらない。もう遅い。君みたいな人はいらない。俺はそう言って自分の席に戻った。
戻った席では、お前すげえじゃんと同級生から声をかけられる。そんなことないよと笑ってバッグを持って帰ろうとしたところ、飛んできた新郎新婦の両親に謝罪された。そしてぜひ最後までいてくださいとの言葉。帰りづらくなり、俺はそのままその席で結婚式が終わるのを待った。結局、微妙な雰囲気で結婚式は終了。同級生は誰も二次会には行かず、せっかくだからこのまま同窓会しようぜ、との言葉で同級生数人で別の店に向かった。災難だったね。お疲れ様。その店で俺の隣に座ったのが、さっき俺を助け、ピアノを弾いてくれた平川さんだった。ああ、さっきはありがとう。おかげで助かったよ。まあ、あんなことになったけどな。それは吉野くんの自業自得だから。でもさすがにかわいそうかな、とは思った。平川さんはそう言った。かわいそう？俺は聞き返す。うん、吉野くんもそうだけど、昔はそんな人じゃなかったのに、変わってしまった久我くんがね。アメリカで成功するなんてすごいけど、きっとそうしていらないものを切ってきたんだろうなって。俺はその言葉に思わず黙り込んだ。自分ではそんなつもりも変わったつもりはない。だけど久しぶりに会った同級生の一言は俺の心に刺さった。その日は同窓会を楽しんだ後お開きになり、俺は平川さんと連絡先を交換して帰った。どうやら彼女はプロのピアニストらしい。そんな彼女に突然演奏させてしまったお礼をしなければと思ったのだ。実家でゆっくりしているにもかかわらず、俺は平川さんから言われた言葉がずっと心の中で渦巻いていた。数日後、またアメリカに戻る予定だ。俺はその前に久しぶりに日本支社に顔を出すことにした。そして都内でも一等地にある日本支社へ向かう。当然俺の顔を知らない受付に止められ、取締役を呼んで対応してもらった。目立つのが嫌で、社報などにも顔は載せていない。だけど少しは認知してもらわないと困るな、と苦笑いして視察をした。取締役は会議があるとのことで、俺は一人で社内を見回ることにした。首からは来客の札をぶら下げている。社員は俺の存在を知らないが、みんな明るく挨拶をしてくれて、和気あいあいと楽しそうに仕事をしてくれている。社内の雰囲気に満足していた時だった。久我さん。俺の名前を呼ぶ声に足を止めた。吉野。そこにいたのは吉野。真っ青な顔をして俺に声をかけた彼に、先日の平川さんの言葉を思い出した。話がしたいという彼の言葉を聞くことにして、俺たちは近くの小部屋へ入った。先日は申し訳ありませんでした。吉野はそう言うと土下座をした。ずっと努力をしてたけど、久我さんに負け続け、悔しくてたまらなかった。どうしても小中学生の頃の悔しさが忘れられなくて、新婦である沙織にも久我さんのことを話していたんだ。それで彼女は俺をかばうためにああ言ったのだと思う。どうか彼女のことは許してあげてほしい。俺はその言葉に驚いた。吉野が頭を下げているのは自分のためでなく、同じ会社で働く妻のためだったのだ。脱帽した。さすがにこれは許してあげないと男が廃る。いいよもう。頭を上げて。俺の言葉に吉野は頭を上げた。真っ赤な顔で必死さが伝わる。俺もやりすぎた。あの場でああいう風に言うべきではなかったと思う。いや、それは俺が原因だし。
だからお互い様だ。これからもよろしく頼むよ。吉野が頑張ってくれていることはアメリカにも届いていた。頼りにしてる。俺の言葉に吉野は感謝の言葉を口にして頭を下げ続ける。もういいって、と笑う俺。それとさ、はい。吉野は俺の言葉に勢いよく返事をした。久我さんじゃなくて、今まで通り、久我でいい。なんとなく照れくさかったけど、そう言った俺に彼も嬉しそうに笑った。俺はその後、吉野に案内してもらった。こちら CEO の久我圭介さんです。と、日本支社の役職者にも紹介してもらい、少しは顔も覚えてもらえたようだ。アメリカに戻る前の日、平川さんと会うことにした。戻ったらお礼の品でも送ろうと思っていたが、たまたま予定が空いていたとのことだ。吉野とのことも話したかったし、食事をご馳走することにして、俺たちは待ち合わせをした。さすが、こんなお店知ってるなんて、CEO は違うわね。おい、やめろって。平川さんはそう言って俺を茶化す。いい意味で前と同じだ。俺の仕事のことを知っても態度を変えない彼女をありがたく感じた。吉野のことを話した。謝罪をされて、その後、妻の沙織さんからも吉野を介して連絡があった。わざわざ謝ってくれた彼女。彼女もまた愛する人をかばうための一言だったのだろう。俺は二人に対しもう何も起こっていない。そのことを伝えて、この件は解決となった。その流れに平川さんも喜んでくれた。よかった。正直、吉野くんは昔からあなたを茶化したりするとこあったけど、久我くんはそんなことなかったじゃない？優しい人だもん。久我くんが昔の吉野くんみたいにならなくてよかった。そう言って平川さんは笑った。でもまさか渡米してたなんて。高校受験やめて誰も久我くんを見た人がいないから引きこもってるって噂だったのよ。ああ、それでニートだと思われてたのか。俺は笑った。それで吉野も俺をそういう風に思ったのだろう。親にも俺のことは誰にも言わないでと言っていた。また嫉妬されて変な風に噂を立てられるのが嫌だったけれど、そのことが原因で変な噂が立っていたとは予想外だ。実はね、私何度かお宅にも行ったの。久我くんのことが心配でね。そっか。ありがとう。平川さんは相変わらず昔からずっと優しいね。吉野に茶化されている時もいつもかばってくれたし。俺がお礼を言うと彼女が首を横に振る。それは私だけじゃないわ。私も含めみんな当然のことをしただけよ。私はただ久我くんのことが好きだったからかばってたし、会いたかったから言っただけなの。俺はその言葉に思わず言葉を失った。まったく帰国してから驚くことばかりだ。平川さんは言う。だけど、もう私が知らないうちに努力して手の届かない人になったのね。これからもアメリカでも頑張ってね。俺はその言葉に何も言えなかった。彼女は態度を変えないと思っていたけれど、やっぱり本心ではそう思っていたのだろう。それはそれで仕方がない。俺は笑顔で答えた。ありがとう、吉野のことも。平川さんと再会していなければ、気に入らない社員の首を切る自分本位な経営者になるところだった。平川さんのおかげで、自分のことを見つめ直すいい機会になった。再会できてよかったよ。正直、昔から俺に優しくしてくれた彼女に、俺も淡い思いを抱かなかったわけではない。
だけど、冷静に考えても、俺は明日、アメリカに戻る。ここでどうにかなっても、彼女を悩ませるだけだ。そして、俺たちは楽しく食事をした。思い出話や、俺が渡米していた間、話題になったことなどを話してくれる。日本での思い出に、とても楽しい時間を過ごすことができた。それから数年、俺は平川さんに言われたことを忘れずに仕事に励んでいる。心のない経営者にならないように、アメリカ出たからこそ義理人情を忘れずにいたい。吉野も日本で頑張ってくれている。たまに俺に雑談の連絡をくれる。いい関係だ。そんなある日、平川さんから連絡があった。ピアニストとして公演があり、こっちへ来ることになったらしい。俺はその公演に招待された。なんとVIP席だ。公演が始まると、スポットライトの下で笑顔を浮かべる彼女の姿を久しぶりに見て、なんとなく胸が温かくなった。始まった演奏。優しい音色はまるで彼女の心の中を映したようだ。時に激しく俺を叱るような音もある。すごい。こうやって演奏で一喜一憂できるとは知らなかった。そして何より俺はすごく嬉しかった。こうやって同級生が活躍をしてくれること、素直にすごいと感動したのだ。その後、せっかくだからと食事の約束をしていた。平川さんは公演後の打ち上げの後になると言ったが、俺もその日しか都合がつかず、夜遅くに待ち合わせをした。待ち合わせ場所に行くと、平川さんの前には一人の男性。知り合いだろうか。不審に思って近づいてみると、その男はそのまま平川さんを連れて立ち去ろうとした。平川！俺は慌てて彼女の名前を呼び、彼女の手を掴んだ。あれ？久我くん。彼女は俺を見ると嬉しそうに笑った。あれ？待ち合わせ場所変更したのよね。今この方があなたの会社に連れて行ってくれるって言ってくれたのよ。なんとも無邪気なものだ。俺は隣の男を睨みつける。当然、俺は彼と面識はない。やばいと思ったのだろう。俺が現れたことで彼は逃げるように去っていった。間に合ってよかった。思わず力が抜けるような気がして彼女の手を掴んだままその場にしゃがみ込んだ。どうしたの？平川さんだけがのんきだ。知らない人にはついていかない。俺はそう言った。彼女はきょとんとした後、自分が危なかったことにやっと気づいたようだ。君に手が届かない人って言われてたけどさ。でも手は届いた。っていうか、手が届くとこにいて。脱力してそういう俺に平川さんは笑った。しゃがみ込む俺の前に彼女もしゃがみ込む。助けてくれてありがとう。その言葉に俺は心を決めた。距離や住んでるところなど何も関係ない。いろいろ考えるのはもうやめた。ただ彼女を守りたいとそう思った自分の心に従うことにしたのだ。そして俺たちは付き合うようになった。彼女はピアニストの仕事はアメリカでもできると言ってくれて、こっちに住むことになる。それならば、とすぐに結婚も決めた。会わなかった期間は長いが、彼女がどんな人かはよく知っている。俺の道を照らしてくれる彼女の存在はなくてはならないものだ。結婚式は日本ですることにした。当然その出席者の中には吉野の姿もある。彼は俺たちの結婚をすごく喜んでくれた。人は何よりの財産。あの時に簡単に捨てなくてよかった。
それに気づかせてくれた妻に改めて感謝をしたい。その後、妻はピアニストとして公演のためアメリカ全土を飛び回る忙しい生活をしている。忙しい生活でも夫婦で過ごす時間は大切にしていた。そんなある日、妻のお腹に新しい命が宿ってくれた。妻はピアニストの仕事を減らし、ピアノ教室を開くことになった。また新たな生き方を見つけたようで、生き生きとする妻を本当に尊敬している。俺も義理人情を前以上に大切にしたことで人脈も増え、今度カリフォルニアにも支店を出すことになりそうだ。そういう大きな決断をするときには必ず自分の行動を振り返ることにしている。自分が出会ってきた人の中に自分を助けてくれる人も必ずいるはずだ。そして俺はカリフォルニア支店を吉野に任せることに決めた。今や彼は俺が心から信用する社員の一人。彼なら大丈夫だと思ったからだ。それを伝えたとき、吉野は本当に喜んでくれた。あの時の新婦である吉野の妻、沙織さんも俺には謝罪をしてくれたし、一緒にカリフォルニア支社で働くことを喜んでくれているそうだ。時には自分の非や行動を見つめ直すことは大切だ。俺も自分の行動の勝手さを平川に指摘されたことで道を踏み外すことなく歩めている。愛する人のために非を認めて謝罪ができた吉野という友人もいる。これからも自分が歩んできた道を振り返りながら人を大切にし進んでいこうと思う。自分が歩んできた道がなければ今の自分はいないのだから。